はい、こんばんは。先日瓶のコーラの レポートですよね、とあと UCC のレポートを、掲載させていただいたところですね、その昭和の飲み物の動画もちょっと、入れてほしい、昭和の飲み物ではないんですけれども、昭和関係のなんていうんですかね、懐かしい記憶がよみがえるような動画レポートが欲しいということだったんですけれども、ちょっといろいろ考えたんですが、なかなかそうですね、飲み物以外で昭和で思い出すもの、記憶ですよねがよみがえるような、風景とか思いつかなくて、バイクでちょっと懐かしいところではパッソルパッソーラーでもレポートしてみようかなと思ったんですが、そういったバイクもあんまり見かけなくなりましてですね、そうですね、最近昭和といえば何かな、わかんないですね。 何かまたいいヒントあれば、コメントをいただきたいとは存じます。それでは懐かしいところでラムネなんですけど、そうですね、ビー玉が入ってないって思ったら、よく考えたらここにあるんですよね。で、ラムネ、昔昭和ですよね、昭和の頃自宅に皆さん風呂はなくて、だいたい公衆浴場ですよね、お風呂屋さんに行って、で風呂上がった時にコーヒー牛乳かラムネですよね、あとはサイダーですよね、が目当てだったと思うんですけれども、懐かしいところでラムネですね。で昔は瓶だったんですけれども、そうですね、今風呂屋さん行ったら瓶でラムネあるはずなんですが、ちょっとこれスーパーで、見つけてきましたんで、プラスチックなんですけれども、これでも大丈夫かなと思いまして、購入してまいりました。でスーパーの方では夏場しか売ってないみたいで、冬場はもう売ってないみたいです。で昔はこんな蓋なくて、もう何でしたっけ、ビー玉が見えてたんですね。で、開け方なんですけども、ちょっと開けますね。その前にラムネの会社さんなんですけれども、ちょっとあまり聞いたことはないんですが、蓋はこんな感じですね。で、説明書こんな感じですね。とじゃあこれを開けますね。それでお風呂屋さんにあるいわゆるラムネはですね、コーヒー牛乳飲むときに針があるんですけど、その針の横にですね、突起のついたこんなやつがぶら下がってるんですよ。それをラムネの上、おばちゃんにお金払って、でラムネを持ってきて、その糸でぶら下がってるこの突起物でポンと行くんですね。で蓋、ここビー玉で蓋になってるんですよ。ちょっと指すいません、汚かったですね、すいません、大丈夫です。じゃあ開けますね。で結構硬いんですよ。お、あかん、ちょっと、あ、そっか、スペーサーと取っちゃうんですよね。スペーサーを取ってで、こうですね、こんな形のやつ、お風呂屋さんで、昭和でお風呂屋さんに行ったことある方見覚えあると思うんですけれども、あと針ですよね、牛乳瓶開ける針があって、でこれでこうして上からポンっていくんですが、ちょっと怖いんですよね、だいたい拭くんですね。 OK、でいわゆるビー玉がここに入るんですね。で昔暑い時飲む時こう
ちょっと入れますね、コップに。ビー玉がですよね、蓋になって出てこなくなるんですよ、ほら。これで。で、どうやったら急いで飲めるのかなとか、いろいろ考えてたら、その、大人になって先輩に風呂屋さん連れてってもらった時に、ここの突起ありますよね。ここの突起にビー玉を引っ掛けて飲むんやでって教えてもらったことありますね。こうするとビー玉がいわゆるそのここで引っ掛かって落ちてこないんですよね。それで、グググググッと一気に飲めるっていう感じになるんです。で、これがラムネです。ちょっと飲んでみますね。あ、ラムネですね。サイダーじゃないですね。ラムネです。ラムネですね。なんやろ、サイダーじゃないんですよね。ラムネです。キャンデーみたいなラムネあるじゃないですか。それを炭酸でなんか割ったような感じで、やっぱり風呂上がり飲むのが一番ですよね。で、あと最後このビー玉なんですけれども、そうですね、お風呂屋さんで飲んだ時はこのビー玉は取れません。そのまま瓶ごと返すんですね。コーヒー牛乳と同じで。で、どうしてもビー玉欲しい場合はどっか駄菓子屋さんで買ってきて割って取るという形になります。なんで電話やね。簡単なんですがこの辺で失礼させていただきたいと思います。